くなるかな。難しいね、その質問は。本当に配信でライブやれるなんて、ね、今回限りだとかもしれないし、逆に配信の良さっていうのが見つかるかもしれないし、どんな感じなんだろうねってみんなでステージ話したの、目の前じゃなくて向こうにどれだけいるって。いやー、これお客さん入れたいな、本当に。本当なんかお客さんの声が聞きたい。これライブ好きなんだな、思ったわ。今僕らアイドルが唯一一番アイドルらしくいられる場所だから、なんかこうやってね、普段お客さんがいる場所にもいますけど、はい、全然なんかこういるんだなっていう気持ちでできそう。そう、本当に。この内容を考えてきた時から考えると、もう半年、それが3日間で終わるっていうのはなんかあっという間だなと思いますね。結構その有岡節、一年節みたいなのがギュッと詰まった場所が今回の見どころでもあると思うんで。この家のどっちかを開けると本当になんか部屋みたいなところに入れるようにして、家で歌ってるシチュエーションで。それマジやばい。いいじゃん、プライベートだけで XR で枯れ葉で桜咲いたようだ、桜咲かせて、なるほど。で、Your Song いうなんか前っぽい。